こんにちは。今日はですね、このパソコンを使って、私が撮った映像をどんな風に調整しているのかっていうのをね、簡単にですけどお見せしたいと思います。前回もお見せしたんですけど、オズモポケットで言うと DC ライクとか、あとは GoPro で言うとフラットとか、そういう色の調整、後から色の調整を加えるのを前提にして撮った映像をパソコンに取り込んで、それをいかに綺麗にするかっていうところなんですけど、すごい簡単なんですね。で、私は Mac 使ってるので、前半は Final Cut Pro、で、後半は無料の iMovie というソフトを使ってやっています。じゃあね、早速お見せしたいと思います。じゃあ見てみましょう。まず、これが標準のカラープロファイルで撮った映像です。普通にね、綺麗です。で、こっちが DC ライクで撮った映像でね、ちょっと白っぽくて、やっぱりコントラストがないし、色も薄いと思います。これもそうですね。これもそうです。ちょっと逆光。で、これもそうですね。これは室内で撮ったんですけど、これは普通のカラープロファイルですね。比較で入れてあります。で、こっちは DC ライクで撮った映像です。じゃあね、これを色を調整していこうと思います。で、まず、Final Cut Pro、私はここのビデオスコープというのを出して、使います。でこの100より上超えると白飛びで、下0以下だと黒つぶれになってしまいます。なので0から100の間に収まるように調整をします。でこの三角のこれをクリックするとこういうのが出てくるので、ここで色の調整をします。で、ちょっと中間付近を上げて、上も白飛びしない程度に上げて、で暗い部分が若干明るくなっちゃったので、ちょっと引き下げるという感じでしょうか。あとサチュレーションも上げないといけないですね。色を鮮やかにしてやります。これがありなしの違いです。でこれも同じように、上が全然ないのでちょっと上げてやる、全体に上げてやる感じで、でサチュレーションで鮮やかさ、色の濃さを、ね、変えてやります。で今度は、夕暮れの逆光っぽい映像なんですけど、太陽が白飛びしたり、黒い文字のところがちょっと黒つぶれしちゃってるのは、これ修正のしようがないんですけど、なので中間付近を若干上げてやって、でハイライトをちょっと下げてやるでしょうかね。でちょっと中間付近もう一回上げて、サチュレーションを上げてやると鮮やかになります。今度は人が写ってるんですけど、人と景色ですけど、だいたいいいんですけど、ちょっと人間の顔を明るくしてやって、でハイライトをその分落としてやって、で影の部分がちょっと明るすぎるので少し暗くする。でもう一回ちょっと人の顔を上げてやって、でサチュレーションを上げてやるとかなり鮮やかになります。ありなし、全然違いますね。でこれは室内なんですけど、ですね、お皿が白飛びするんでちょっと明るくしつつも、ハイライトは下げて中間付近を上げてやって、シャドウもちょっと暗く、本当に黒くなるように黒つぶれギリギリまでやって、んでサチュレーションを上げました。全然違いますねこれもね。でこれはね標準で撮って、こっちが DC ライクなんですけど、暗いですよね全体にね。だから全体的にちょっと明るくしてやって、そうするとちょっとシャドウが上がりすぎちゃうんで下げて、でサチュレーションで不自然にならない程度に明るくしてやるとこんな感じになります。これで基本的な色の調整ができたんですけど、だいぶね鮮やかな綺麗な色になったと思います。
せっかくなのでラットもね使ってみたいと思います。ラットはここのファイナルカットだとエフェクトパネルの中のカラーっていうところにこのカスタムラットというのがあるので、それをドラッグしてドロップします。そうすると今度上でラットを選べるようになってるんですけど、まあ、ラットは無料でもともとついてるのは非常に少ないので、ダウンロードして自分の好きなのを使えるんですけど、私はマウロさんっていう人のこのオズモポケット用のラットを使っています。無料です。じゃあこのスタンダードシネマというのをね適用してみたいと思いますけど、そのまんまだと、あ、この709でね当てはめます。でそのままだとちょっと濃すぎるので、ここで適用する量をね調整します。まあこれは完全に好みの問題なので、お好みに。これがラットありなしの違いですね。でエフェクトありなしの違いです。色調整あり、そしてラットあり、ね、全然違いますよね。でこのラットをじゃあ全体にね適用してみたいと。DC ライクで撮ったフッテージに適用していきます。これもそうですね、U グレード機にありなし、まあ、これそんなに違わないです。ちょっと青みが増すでしょうかね。こんな感じでしょうか。で次がこれ U グレードですけど、これもやっぱありとなし全然違って、今流行のあのティール&オレンジ風になってるでしょうかね。で今度これもそうですね、これもまあちょっと適用量変えたりしつつ、綺麗な鮮やかないい感じになってるんじゃないでしょうか。でこれ室内ですけど、もともとちょっとまあ色合いが薄いのでちょっと強めに適用したりしてもいいかもしれないですね。おしゃれな感じになったんじゃないでしょうか。そしてこれね、皮膚の色なんかもこれでね結構変わりますので、まあこれも好みの数値でね自分で設定すればいいと思います。こんな感じでねできました。最初のあの眠たい映像と比べるとね、もう全然違う鮮やかな色合いになったんじゃないでしょうか。まあ DC ライクで撮っておくとね、こんな風に自由に後で調整することができます。で次に iMovie で編集するとどうなるか、 iMovie で編集してみたいと思います。これ iMovie の画面なんですけど、とりあえず眠たい画面をもう一回確認しておきましょうか。コントラストが低いですけどね。これもそうですね、白っぽい色の薄い映像になってます。でこれを調整します。ちょっと大きくして見やすくしとこうと思いますけど、iMovie はこの上のパレットみたいなところを押すと色の調整ができるようになってます。これで、暗い方と明るい方をちょっと広げてやる感じでしょうかね。やりすぎると雲が白飛びしちゃいますね。で中間付近の色合いを変えて明るさを変える感じでしょうかね。で鮮やかさ結構大きく変わるので、まあお好みの色合いまで上げてやる感じでしょうかね。これも同じですね。明るい方と暗い方をちょっといじって、で中間付近を若干明るめにして、そして色合いを鮮やかにして、これも同じですね。一番明るいところが白飛びしない程度に上げてやって、暗い方もちょっと暗くして
て中間付近をちょっとだけ持ち上げて、で色合いを鮮やかにしています。これもそうですね、やりすぎるとお皿のところが白く飛んじゃうので、ほんのちょっとだけ上げて、暗い方はちょっと落として、で中間付近を上げてやります。で鮮やかにする。そしてこれもそうですね、暗いのでちょっと明るく全体に持ち上げて、で色合いを鮮やかにすると、まあ、肌色もかなり自然な感じの、ちょっとピンクがかった色になったんじゃないでしょうか。じゃあ最後に仕上がりを見てみましょう。もう最初のね、あのコントラストの低い眠たい映像とは全然違って、かなり鮮やかな映像になったんじゃないでしょうか。まあ、iMovie はラットは使えないんですけど、まあ、ちょこちょこっと本当にね、数分いじるだけでこんな風に色を鮮やかにすることができるのでね、ぜひ皆さんもやってみてください。 DC ライクで撮るとね、こういう楽しみがありますのでね、まだ使ったことない方はぜひチャレンジしてみてください。ということで今回は色の調整についての動画でした。またあの気に入っていただけた方はぜひいいねボタンとチャンネル登録もぜひよろしくお願いします。ではまた次の動画でお会いしましょう。さようなら。